こんばんは。はじめまして。私の名前はアルレナ・レカサフタリと申します。レナと呼ばれています。インドネシアの中部ジャワのスラケン市に住んでいます。今年は22歳です。家族は5人います。両親と2人姉と私です。趣味はジョギングをすることです。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。食べてみたい食べ物がありますか？はい、あります。いちごジャムを食べてみたいです。いちごジャムは、いちごを潰して作った食べ物です。ペストのような形で長く保存できます。栃木のいちごは有名で美味しいだと思います。いちごジャムも美味しいだと思います。行ってみたい場所がありますか？はい、あります。鬼怒川温泉に行ってみたいです。鬼怒川温泉は栃木で一番有名な温泉だと思います。温泉の周りにはたくさん山が見られます。だから空気が涼しいだと思います。栃木について教えてください。栃木は日本の関東地方にあります。自然がたくさんあって、いちごが有名です。なぜ社長の会社を選びますか？私はいちごが好きです。そしていちごの栽培に興味があります。会社で美味しいいちごを作り方を学びたいです。だから、社長様の会社を選びました。仕事の経験がありますか？はい、あります。布を作る工場で働きました。生産オペレーターになりました。仕事は何をしますか？仕事は糸を交換したり、布を運んだり、機械を掃除したりします。家族は何人いますか？家族は5人います。両親と2人姉と私です。父の年齢は58歳です。母の年齢は51歳です。一番目の姉は34歳です。2番目の姉は29歳です。以上です。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。失礼します。